新幹線です。いやー、かっこいい。おー、これが中国の新幹線でございます。すごい広いですね。ホームとかも広いし、周りはここで新幹線に乗り込みます。よいしょ。乗り込みました。お、あれ、私どこだろう。こんな感じです。よいしょ、よいしょ。乗れない。これね。ということで、今から講習に向かいます。みんな待っててね。